こんな夢を見た、第三幕女。こんな夢を見た、あたりは安全としてわずかな光すらない。ただ、脈脈と不可思議な音が響いている。音は、ぼう、と一つ、また一つ、波紋のように広がっては、カタタタタタ、と消えていき、また、ぼう、と繰り返す。ぼう、ぼう、カタタタ,タ、ぼう、ぼう。 その悠然とした調子に惹かれ、私は乙女がけて歩き出した。まず、右手を前方へ伸ばし、左手も同様にして、手と手の間にできた通りに、左足を一歩、右足を二歩と通して、さらに三歩と繰り返し進んだ。しかし、歩めども歩めども、音は遊園の彼方に止まったまま、バクバクたるものに思えた。やがてすっかり疲れ果て、前後すらわからなくなってしまうと、 のっそりとその場に横たわった。次第に遠のく意識の中で、先ほどまでの音が地の底を這うように響いてくるのが分かった。そして、大地を揺るがしながら向かってきて、瞬く間に闇を裂き、空と地の隔たりを作って、あたりをすっぽりと包み込んだ。もし、もし、呼びかける女の声を受け、一つとして我に帰ると、光の世界が目に飛び込んできた。 澄み切った空色を映した海が穏やかな日を受けて白い光の粒を無数に散りばめている。私はそれらの中を進む船の上にいた。日に同じ光を見つめる狐面の少女に視線を奪われた。海風が彼女の髪をあちらこちらとも手遊んでいる。彼女は髪を絡め取りながら耳にかけ、そのままこちらへ眼差しを映した。それを受け私を呼んだのは彼女だと確信した。 彼女はうやうやしくお辞儀してから行った。あの場所でお待ちしております。けれども、船体がぐらりと傾いて止まると、誰とはなしに船を降り始め、私の返事を待たずに、彼女も面影だけを残して消えた。私はまだ揺れる三橋を渡って、港に足を踏み入れた。目前の内海には光沢のある白石を敷き詰めた防波堤が築かれており、 外海に望むさざ波はおぼろげに知らんで見える。さらにその奥の海には、霞がかった島が港を守るように連なっている。反して、丘に向かって広がる小道には、古民家や畑やらが点在し、庭先の真珠が隣の庭の木に重なりながら、高台へとつながり、まるで森のように生い茂って見えた。そうじて懐かしい情緒を漂わせている。 それらの間を縫うように角を曲がるたび、狐面の少女の声がうねりを打って記憶のうちにやってきた。もし、もし、それは、うつつの隙間に紛れ込んだように、うるわしく響いた。そうして、声に導かれるように、目前として歩き続けた。やがて海を見下ろす高台の間に迷い込むと、青葉を施した桜の下で、狐面の少女が待っていた。 彼女は真っ白な襟好きのブラウスに細くうねるリボンの蝶をさっとひらめかせて、金色の目の縁を薄く染め、潤んだ瞳から人の世を夢の中に吸い込むような光をこちらへ向けている。そして、車ひだのスカートの裾をふわりとはためかせてかけてきて、空色に包まれたみをこちらへ差し出した。どうぞこれをお受け取りください。彼女が言った、私はそれを受け取り。 まだ一言、ありがとう、と言った。彼女は、甲骨とまぶたを伏せながら、同様に答えた。気がつくと、すっかり西に傾いた日が、まだ残る光に赤色を刺し、風に舞って、キラキラと散り始めていた。光は青葉を紅色に変え、空に薄紅色を混ぜて、海の波に落とすと、あたり一面を夕日に染めた。しかし、まだ青さの残る東の空では、 心地よい空音が響き渡っていた。それは寄せるたびに大きくなり響き、返すたびに光を奪っていった。どう、どう、カタタタタ、どう、どう、港の船が今まさに出港しようと、まどろんだ海に波を立てている。波は月色に濡れた入り絵を水色に染めている。そのしとやかな脈動にほだされ、目前と空を仰ぐと、月夜のほとりで女の声がする。もし、 もし、空は海の中、波任せ、めぐる、めぐる。色は匂えど、散り去る空にめぐるうつつ、どう、かたカタ,タタタタタ、どう。どう西へ行く月の、果ては東か、それはほんまか、東出る月の、お里は西か、それもほんまか、空は海の中、波任せ、めぐる、めぐる。